とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクロダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日は矢の増殖方法をやっていきたいと思います。羽系のビルドを使うと、矢がすぐ枯渇してしまいますよね。なので、ステージの最初に矢を増殖していくと、かなり安定して進むことができると思います。増殖するのに必要なアイテム、それがこれ。複製の書ですね。このアーティファクトが必要です。これダウンロードコンテンツでのみ入手ができます。ダウンロードコンテンツのエンドですね。エンドで入手ができます。ここですね。複製の書。なので、ダウンロードコンテンツがないっていう方は、ギフトしてもらうと入手することができます。はい。では、やり方なんですけども、まずは矢を入手しないといけません。敵を倒して矢を入手してもいいんですけども、なかなか出ないこともあります。なので、この装備を使うといいです。勇者か英雄アーマーにサプライズギフトをつけてください。サプライズギフトは、ポーションを使った時にランダムでアイテムを、出現させるっていうエンチャントですね。英雄と勇者だったら、ポーション使いやすいので、矢を入手しやすいです。ポーション使いまーす。あ、出ませんでしたね。もう一回使いまーす。あ、矢、出ましたね。矢が出ました。で、今パワーポーションになってますよね。で、矢を入手すると、矢に変更されました。これで矢を増やすことができます。ソウルが必要ですので、まず最初にソウルを集めておいてください。はい。で、ここで勇者から装備を変えます。どんな装備がいいかっていうと、矢を取ったら、矢がプラス10本増加するっていう防具ですね。衛兵のアーマーか、騎兵のアーマー。この二つですかね。が、それに該当すると思います。束ごとにプラス10本の矢が増加する。ですね。これを持っておくと、かなりお得になります。で、さらに、弓ですね。弓を、段数が少ないやつに変更してください。少ないやつは、爆発系の弓ですね。爆発系の弓と、矢が10本増えるやつ。これをつけてください。これが、増殖するのにすごくお得なので。まあ、エンチャントは何でもいいので、持っておいてください。まあ、防具はできるだけクールダウン入れた方が、早く済みます。で、こうしたらば、あとは、複製の書をどんどん使っていくだけですね。これで、矢がどんどん増えます。まあ、ソウルがある分ですけどね。ソウルがある分、増やすことができます。はい。で、この他にも、やり方があって、そのやり方も説明しますね。それでは、増殖を実際にやっていきましょう。まずは、矢が必要になりますので、サプライズギフトで矢を出現させます。で、取って、複製の書、ここを矢にしましたよね。これで OK です。そして、必要な装備があります。それに付け替えましょう。必要な装備その1。まずは、パワーの低い攻撃速度がある程度速い武器を用意してください。パワーが、まあ、2桁ぐらいがちょうどいいと思います。それに、輝きと痛みサイクルを入れてください。11で構いません。11で構わないので、これを入れてください。そして、防具ですね。防具も必要になって、防具に必須なエンチャントが、あ、これか。これですね。最後の叫びと雪玉。この二つが必要になります。まあ、できるならば、先ほどと同じく、矢がプラス10本になる防具。それがベストなんですけども、まあ、それ以外でも全然大丈夫です。まあ、とにかく、最後の叫び、そして雪玉。これを3ずつ入れておいてください。この二つを装備すると準備完了です。あ、弓は爆発系。これをつけておいてください。で、アーティファクトのもう一つはキノコがいいですね。はい。これで OK です。で、敵をね、一体だけ、呼んできます。あー、ちょっと弱いやつだな。まあ、弱いやつだけども、大丈夫でしょう。ちょっとこっちまでおいで。
オッケーオッケー、気づいたかな。敵を、敵と1対1にします。んで雪玉を当てて、何もできなくしますよね。でここで攻撃を入れます。すると痛みサイクルで HP がゴリゴリ減ってきます。でギリギリまで減った時に最後の叫びが発動して矢を出します。で、最後の叫び、これ8秒間に1回発動しますので、また8秒間経った後にこんな感じで矢を出します。まあ、常に攻撃しつけても OK です。まあ、とにかく、この装備がないと、やることができません。エンチャントももう固定ですね。このエンチャントじゃないと、発動しませんので覚えておいてください。必要なのは、攻撃速度がある程度速い武器、重い武器とかはダメですね。ノックバックするやつとかそういうのはなしで、攻撃速度がある程度速い武器を、パワー2桁のやつを用意してください。で輝きと痛みサイクル、これを入れます。で防具に、最後の叫びと雪玉の33ですね。これを準備してください。であとは叩くだけですね。矢がソウルなしでどんどん出てきますので、パーティーでやるときとかはこれで最初に増やしてあげると結構便利なので、はい、このやり方覚えておいてください。はい、ということで今日は矢の増殖方法をやっていきました。こんな感じでできますので、ぜひ試してみてください。複製の書を持ってないっていう方はギフトだね、うん、ギフトでもらってみてください。はい、ということでまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。